第3課で、詳しく勉強しました。これミロクロマークですね。このミロクロマークは皆様ご存知の通り、雪の気象だとか蜂の巣だとかいろんな自然現象の中に現れてきたんですね。現れてだからどちらかというと一つは感だから先ほども計算づくで物事がどうなるところがこれからですね人間というものがもう一つこの継承からすぐ連想するといいますか意識するそれはどういうことを意識するかというと芸術とか、ね、そういう世界ですねすなわちロマンの世界でこちらの方は何かというと論理理屈一本ですねこちらは論理だけで進んだら一歩も進まない論理不要の世界ですね論理不要の世界の一番典型的なのがどういう世界かというと皆様はもう幼少時代のことでお忘れになっているかもしれませんがおとぎ話の世界ですおとぎ話の世界ですねそして実は光がだんだん分かってきますとその光というものが皆様を取り巻いて展開しているそのおとぎ話のですね糸口を解いていってくれる実は役目を果たしているらしいということが分かってまいりますそういうことが分かってきた頃になりますと光の世界っていうのはもうどんどん素晴らしく迫っている、ね、現に実は私昨日神戸に参りましたんですが一昨日から昨日にかけてはほとんど寝ておりませんなぜかというとそういうことに触発された方がお尋ねくださいましたおとといの晩夜9時になってさあこれからねちょうど夕飯が終わりましてね寝転がってテレビでも見てもう寝ちゃおうかな明日は神戸行かなくちゃなんて思った時にチリンと電話ねご近所まで来たんですけど30分ほどよろしいでしょうか何ご近所まで来たんじゃないんですよもうね分かってきたもんだから矢も盾も世界の優位になるねそして、先ほどちょっと書きました光文系文章の一番最後はこれを三昧という言葉が出てまいりますが猟銃だがその